て柔らかに頼むよ。いざファーストクローズリバイド切り裂け。危ない防げるかい。光逃がさ甘いね。光危ないおふれ食べろカウン分かった今し光読みやすいカウン跳ね返す危なすぎるカウンセカンドクローズリバイドおふれ吹きつけ逃がさない吹きつけ逃がさない甘いね甘いね食らえ今切り裂け防げるかい。焼き尽くせ今プレスラン魂の語り合い楽しくウィナー電気道常識の底君はどこまであがいてくれるのかな。いざファーストクローズリバイド切り裂け逃がさない防げるかい。逃がさない切り裂け防げるかい。行くよ行くよまだ神速だ行くよ予想よりはやるみたい。セカンドクローズリバイドカウン食べろ甘いね食べろ危なすぎサードクローズリバイドフライ防げるかい。フライ防げるかい。切り裂け切り裂け振り払えフライそのまま防げるかい。食べろ勝負だったと思うよ。ウィンケイですメガネのインテリ頭脳派に戦略。僕は頭脳労働担当なんだけど。ファーストクローズリバイドやれ食らえ耐えられるかな。危ない分かって食上的だね分かって
ウィナーセカンドクローズリバイドフラッシュ切り裂け吹きつけ危なすぎる屋上的だ遅れフラッシュ切り払え防げるかよ切り裂け遅れまだまだよ切り裂け遅れ切り裂けそこだ拳に力が満ち感謝するウィナー全起動どうした具合でも悪いのか